はい、ミスターミライスです。こんにちは。今日はですね、こちらです。カメラ小僧のミスターミライスが、OM1 と ZFC の、まあ、ZFC ニコンさんのね、ZFC と OM1、OM デジタルソリューションさんの、この2つのね、ストラップを点検しました。これもね、今ね、あんまネタがないんでね、私もね、ネタがちょっとないんで、まあ、キヤノンさんの有名な写真家さんが、プロ写真家さんがね、言われてたのをちょっと見てね、ちょっと私も不安になったんで、見てみましたよ。まあ、見た言うてもね、あの図面開いて見たわけじゃなくて、ただ現物を見ただけでね。でね、私はこの ZFC を今持っとるじゃないですか。で、ZFC を持っとって、ここの何ストラップの金具、これをちょっとまあね、点検したいことですよ。ちょっと引っ張ってみて、まあ抜けるか抜けんか、もしくは緩みいうかね、ガクガクしとるか、ちゃんと固定なってなくてガクガクしとるか、緩みがあるかとかね、まあそういう感じですよ。まあなんでかいのはね、多分皆さんも見られてると思うんだけど、私もキヤノンさんのね、あの写真家さんがやっとるのを見て、あ、そういうこともあったんか思ってね、ちょっとびっくりしてるんですけど、ニコンさんのあれですよ、あのZ8 ね、Z8 が、どうもその方が言うには海外で3件ほど、このストラップが、金具が抜けたいうことでね。で、どうも、ニコンさんの分はなんか、まあ、金具がこう入っとるらしいんだけど、で、キヤノンさんはネジ2本でこう止まっとって、ニコンさんのはただ刺さっとるだけ、なんかちょっとそこ、詳しいことわかりませんが、まあなんかそんな感じのことを言われてましたけど、まあちょっと違っとったら申し訳ないんだけど、そういうようなことを言ってましたけど、とにかくね、Z8 で起きたいことはよ、ニコンさんの Z8 といったらもうほぼフラグシップ、Z9 イコール Z8 じゃないですか。で、まあ、フラグシップですよね。Z9 がフラッシュシップなんかもしれんけども、Z8 もフラッグシップのようなもんじゃないですか。ようなもんじゃないですか言って、ようなもんじゃないですか言って、Z8 持ってる人がこれギター怒るか。いや、Z8 もフラッグシップなんじゃってからね、あの、Z9 だけがフラッグシップじゃないよってからね、あの、Z8 と Z9 でね、持ち物、同じニコンさん同士の中で、あの、いや、正体ってね、それはまあないか。それはないね。それはないんだけど、ただ、Z8 がフラグシップか、Z9 がフラグシップか言われりゃ、実際どうなんですかね。両方フラグシップなんですかね。フラグシップというのは2台存在するんですかね。それとも、やっぱり値段が10万かちょっと、十何万か高い Z9 が、もしくは大きい Z9 がフラグシップで、Z8 はフラグシップじゃないんでしょうかね。両方フラグシップなんだろうか。どうなんだろう。私も気になるところ、今まで気にしてなかったんだけど、一応ニコンユーザーでもありますんでね、私。一応ニコンユーザーでもありますんで、一応ニコン持ってますんでね、ニコンユーザーでもありますんで、ちょっと気にはなりだしてましたね。でね、まあ要するに、しつこい言うて、まあ要はね、あの、Z8 でそういうトラブルがあったんで、ここのストラップの金具が抜けると。Z8 がやるいうことは、まあ、これまた聞いたら怒るかもしれんけど、格下の ZFC がね、同じようなことがあっても、格下なんじゃけ、格下言われたら、またそこで、格下だったらちょっとおかしい話ですけど、まあ、あの、一応格下じゃないですか、一応は。Z8 に比べれば、Z8 に比べれば ZFC いたら、まあ、一応はまあ格下かもしれんじゃないですか。で、まあ、ZFC がね、この、
抜ける事件が起きてもおかしいないかなと、まあ、Z8 で起きとるぐらいだからね。で、ちょっとまあ、私もこう、舐めるようにね、ちょっと点検して、引っ張ったり、こう、ちょっとだけ力加えて、こう、やって動くかどうかをやったんだけど、まあ問題ないみたいなんで。ただ Z8 もね、海外で3件ぐらいあったんですかね。なんかそんな感じのことを言われてましたけど、何万台売れたのかちょっとわかりませんけども、その中の3台なんか、まあちょっとわからんでしょ、どうなんか。ただ、そういうのは言ってましたけどね、海外で3件ぐらいあったいうのをね。まあ、とりあえず、安心はしとるんですけどね、これがぐらついとったらちょっと不安なんだけど。ただね、やっぱりね、今頃これ首にかけて、うろちょろするよりはどうもなんか、なんですかね、YouTube のインフルエンサーの人いうか、みんななんか手に巻いとるような、なんか手のなんかこんな感じのね、手の分のグリップの分つけてからこう、うろちょろされとるのをよく見るんじゃけど、首にかけとるったらなんかダサいんじゃないんかいうようなイメージがあるんだけど、ただは私はめんどくさいんで首にかけとるんですけどね。ここにかけとってなんか蛇に絡まれたようで、もううわーいような感じになりそうなんでね、ちょっと、もうこっちに時計、こっちに蛇のどういうのかね、絡み言うたらなんか、ちょっと嫌なんで、昔両方ファーリストしとったんで、もう右だけはなんかこう、何もない状態にしときたいんで、まあ、この首にかけて、このね、一時期首にiPhone じゃないけど、携帯電話かけてこうやっとったって、流行った時期がありましたね、出た当時。なんか今やっとったらなんかダサいんだけどね。ただ、カメラもやっぱり今こうやってやっとったらダサいんだろうか。まあわしはお腹が出てないんで、まあ、ダサくはないんだけどね。お腹がここでこう、腹が出とってこう、腹の上にこう、ドスンとおにぎりが乗ったようにこう乗っとってからこう、腹の上でこう、ブラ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 さしとったらちょっとダサいかもしれんけど、もう私はスマートで鍛えてますんで、腹がへこんでますんでね、この、腹には乗らずにダラーンと垂れるけね。ただちょっとおへそから目の下半身のところに、ああ、こう当たりそうなけ、うわ、なんか嫌じゃないような気もするんだけど、まあ、どうでもええって、そういうことは。で、まあ、どっちにしてもね、今度からね、撮影行く前に、ちょっと一応引っ張ってから、確認してから行こうかな、思って、なんかね、不安になってきましたよ。やっぱり、いきなり首にかけて、現場に行くのはもう慣れたもんです。いつもそうなるんだけども、一応ここを3回ぐらいこう引っ張ってみて、こう、遊びが、動きがないか。ぐらついたらもう、やめると。ぐらつかんかったらいいということで、ちょっとね、今度からもう行く前に点検をしようと。で、ちょっと OM1 も見てみよう思うんですけどね。OM1 もね、これレンズが重いんじゃ、また。40、150、またレンズが重いんですよね、これ。でね、これがね、これも引っ張って動かんから大丈夫じゃと思うんだけど、これもやっぱり今度から、出動する前にはね、ちょっとこう、3回ぐらいは引っ張って、動きがあるかどうかね、動きがなかったらいいんだけど、ちょっとでもこう遊ぶような動きがあったら、中で、やばい状態になってる可能性がありますんで。まあ一応そういう形でね、これで引っ張って、3回引っ張って OK ならいいと。まあこれで安心したんですけど、ただまあ Z8 でね、そういうのが起きて、で、どうもそのキャノンさんの方が言うには、Z9 で、レンズの脱着が、やっぱりうまいこといかんで、相当数の数のね、もうちょっとそこを直したいとか入れ替えがあったのか、ちょっと、まあなんか、
やり替えたりか、まあなんかあったみたいですね。ちょっとそれは知らなかったんだけど。まあなんかそういうのを言ってたし、で、Z8、例の今の Z8 ですよ。Z8 が、発売から、まあ、チートして稼ぐか、ちょっとわかりませんが、まあ、なんかそれぐらいか、ぐらいに、全台数言ったのか、まあ、ほぼ全てか、やっぱり、レンズの脱着のとこがちょっと、よろしくなかって、また、全部やり替えたのか、なんかそんな感じのことを言われてましたけどね。となると、ニコン、私も今一応ニコンユーザーでもありますんでね。OM デジタルソリューションズユーザーでもあるけど、ニコンユーザーでもあるんで、その、一応まあニコンユーザーでね、これ持ってる以上は気にはなりますよね。でね、レンズのね、その、脱着？ニコンのレンズの脱着の件で、やっぱりその、おかしくて、ここのマウントがどうの頃で、まあ、そのやり替えがあったかどうか知りませんけども、まあそういうことを言われてましたけど、私思ったんがね、私今オリンパス使っとったじゃないですか。もうこれに慣れとるんで、オリンパスはレンズを挿して、時計回りにやってロックかけるんですけど、で、外すときは時計の反対回しで、やって外すんですけど、まあ、普通の当たり前の、まあ、ネジと同じですよね。ネジは、刺して、右に回して、締めて、左回して取るじゃないですか。だからネジと同じですよね、オリンパスは。多分他もそうなんじゃないかなと思うんだけど、ニコンこれね、反対なんですよね。私これ、このレンズをね、つけるときにちょっと焦ったんだけどね、あら、はまらんな、思ったね。これで中国製なんですよね、このレンズが。TT、アーティーサンズとかなんとか言うのかね。アーティさん、TT アーティさん、いうレンズじゃ思うんだけど、刺して、オリンパスと同じように時計回しでこう回しかけて、入らんな、思って、これ、うわ、中国製じゃけ、入らんのかな、思ってね。やってしもうた思うてね、やばいことになった思うて思ったんだけど、よく考えたら、確かなんか反対のような噂も聞いとったんで、反対やったら入ったんで、それでなんかガチャガチャにやってから、壊したんじゃないかね、思うてね、その人も。違うんかな？どうなんだろう。どうも、時計の反対回しでロックがかかるよ。なんか、ちょっとおかしいじゃないですか。だから、入らないことでガチガチやってから、ここのあのマウントのとこ壊しちゃったのいうのもあるんかな、思って力加えすぎて。どうなんじゃろう、まあ、そういうことも、まあ、ないか。まあ、ないよね。まあ、10万もするもんとこうね、力入れるはずないからね。うん、でもちょっとこの、付け方がね、逆なんよね、ネジの付け方と。半時計回りで、ネジ、あのレンズが閉まるよね。だから、まあ、どっちにしてもね、ニコンさんがそういうトラブルがあったみたいなんで、ちょっとね、ニコン持っとるので不安ですよね。キャノンさんの R6 Mark II 買わないけんかないう、なんか悩みがまたちょっと出てきたんだけど、まあ、まあいいか。とりあえずね、そういうことで、撮影に行く前はね、ストラップの左右、右と左はね、3回ぐらいはこう引っ張ってこう、それぞれ3回引っ張って、動きがないか、動きがちょっとでもあったらもう、用心でやめるいうことでね、ちょっと考えた方が、で、ストラップのところも見るいうことでね、ちょっとやっぱり見んといけんのじゃないかな、いうような気がしてきました。やっぱり何十万もするもんじゃけね。いうことです。今日は大したお話じゃないです。ご視聴ありがとうございました。失礼いたします。